ということで、ひろみちゃんもかなりいろいろとびっくり、頭でびっくりして、鼻息でびっくりして、落ち着いて歌ってくださいね。はい、レモンでございます。岩崎ひろみさん、どうぞ。宛先は郵便番号102東京都麹町郵便局書箱50号テレビジョッキー鬼人変人の係です。住所には忘れずに電話番号を書いて送ってください。お願いいたします。はい、ということで何どうしたの。いや僕がね、うん、この子に教えた時に ね、 そうだね、全部知らないって言われたの。全部知らないって正確よ。人見知り正確とか言われちゃったよ。よく今日覚えてたね、いろんなことたくさんね。そうだもんね、お利口だもんね。俺の時意地悪したんですよ。はい、ということでございましてですね、テレビジョッキ来週はですね、あのプロ野球がいよいよオープンいたしますんで、はい、この時間はプロ野球の試合をお楽しみいただく。そして、4月の11日から、テレビジョッキーはですね、一つ新装開店ということでございまして、はい、松崎しげる君が司会をいたしまして、また皆さんに1時から、お楽しみいただくということになったわけです、はい、私12年間ですか、やってまいりましたけれども、大変懐かしい思いを残しまして今日でお別れでございます。どうも皆さんありがとうございました。本当にこれあげますね。もらいもんなんだけども、クミコは12年のうち半分やってくれたのかな。6年間お世話になりまして、ね、本当になんか楽しかったです。どうもありがとうございました。皆さんも随分笑顔、8年くらい。8年、はい、で最初が何でしたっけ。最初が確かね、ブルース・リーの絵。ブルース・リー、はい、で一番おしまいになるのがジャッキー・チェン。香港って、香港ってこういうことだ。香港に良かったとこういうことですね。香港にご苦労様でした、ということでございます。皆さんにもたくさん出ていただきます。皆さんにも出ていただきます。はい、10年前って言うと何でしたっけ。7歳だから小学校2年生ぐらい。テレビジョッキーまだ見てない頃だね。じゃあね、そうかもしれない、あ、見てましたよ。見てた。分かった。はい、たかし君どうもありがとうございました。みきちゃんどうもありがとうございましたね。あの、大きく大きく美しく育ってくださいね。ね、はい、ということで、ジャッキー、Thank you very much. Thank you, thank you. Thank you. Have a nice day. ということでございました。本当にあのテレビの皆様ありがとうございました。私も20代の時でございまして。
まだ若かったんです私も。で今ありがとうございます。でもってもうすでにね40越しちゃったと今時の経つのは早いもんだなと思いながらでございますけれどもね、本当に長いことお付き合いくださいましてありがとうございました。また1時からでございますんで新しいテレビジョッキーをお楽しみいただきたいと思います。皆さんさようなら。